TBS ラジオ伊集院光とラジオと樋口真嗣と TBS ラジオとおはようございます。今日はですね、ほぼ8週間ぶりぐらいに、人前というかですね、お仕事をさせていただくというですね、今までずっと自宅勤務という皆さんも多分そうだと思うんですが、そういう中からですね、勇気を振り絞って赤坂までやってまいりました。よろしくお願いします。 TBS ラジオ伊集院光とラジオと、時刻は10時になりました。改めましてこんにちは、伊集院光です。こんにちは、アシスタントの竹内かなえです。そうか、竹内かなえは驚いてたのは、そういう緻密な作業をコツコツとする仕事じゃん、その特撮なんて。こんな元気でそうだと思わなかった。こんなお茶目な感じのトーンじゃないのかなと思ってました。相当久しぶりなんですが、もうすでにガラスの向こうでスタンバってくれてるんですけど、僕は相当久しぶりなんですけど、明るい人なんです。ものすごい明るい人なんですよね。今日のゲスト、映画監督の樋口真嗣さんです。楽しみにしてました。僕はガメラでお世話になります。はい。平成のガメラシリーズっていうのは、ある意味それまでの怪獣特撮映画をある意味変えたようなすごい作品だったんですけども、そこに僕ちょい役見ました。伊集院さんの恐怖の表情見ました。あれはだから何が来てるか分かんないまま撮るから。ああ、そうか、なしで撮ってたんですね。その後いわゆる特撮が出来上がってって完成で、俺はこんなやつに立ち向かってたんだと思ったぐらいの、まあまあすごい、どれぐらいすごいって話はまた話伺いますけど、いいなと思ったのは、今日この TBS に来るなり、竹内かなえが、シン・ゴジラ面白いって。今更で申し訳ないです。でもさ、主婦いきなりシン・ゴジラ見てないことのが多いですよ。でも、まさかの主婦のハートを掴んでるっていう。めちゃくちゃ面白い。ね。子供たちと見たんですけど、はい。めちゃくちゃ面白い。で、しかもちょっと下手したら、今コロナ対、そう。かぶって。政府みたいな感じ。重なって。少し被るでしょ。はい。さあ、まあ、さらには特撮ファンはもう待ちに待っている来年公開の最新作、新ウルトラマンについても、いろいろ聞きたいと思っております。この後、映画監督の樋口真嗣さんの登場です。伊集院光とラジオとゲストと、ここからはゲストをお迎えし、ご本人にまつわる〇〇とについてお話を伺います。本日のゲスト、樋口真嗣さんは1965年生まれ、東京都出身、現在54歳。高校卒業後、1984年公開の映画、ゴジラに造形助手として参加。その後、平成ガメラシリーズの特撮監督として注目されました。監督としては、映画、日本沈没や、のぼうの城、進撃の巨人の実写版など、次々と話題作を発表。2017年には、映画、シン・ゴジラで、日本アカデミー賞の最優秀監督賞を受賞されています。本日のゲストは、来年公開予定の最新作、シン・ウルトラマンも注目される、映画監督の樋口真嗣さんです。さあ、ということで、スタジオには映画監督、樋口真嗣さんです。よろしくお願いします。よろしくお願いしております。またこの、特殊な時世の中の特殊なこうスタジオじゃないですか。それをずっと樋口さん入らないでいろいろ観察してて、ミニチュアにしますこれ。いや、というかね、本当、あ、こういうふうに、なんだろう、やっぱ全てのことに理由があるじゃないですか、物事って。はいはいはい、その理由が見えるものってすごく美しく見えるんですよね。なるほど、うん。このアクリルは、アクリルの板は、で、仕切られてるのは飛沫が飛ばないようにだし、で、僕の横にまた小さい仕切りがあるのは、ね、さっきまでもう一人共演者がいたからだとか、でもそうですよ。そうするとね、リアリティって、そうなんですよ。この中のどれを活かして、どれを消すかみたいなところだったりしますよね。ありますよね。言っても謎だけ残っちゃうようなやつは、作ってもしょうがないし、それは多分伝わらないことだと思うし。そうですよね。だから伝わるギリギリのところってあるんですよね。で、これを作ることで、なるほどって見た人が、思うものは取り入れた方が。痛い。そうしたいですね。そういうのをもう探し回ってるっていうのがいつもの。でもそんな中ね、今ゲストに来ていただく方、皆さんに聞くんですけども、映画監督の、で、しかもその特撮とかをやられる監督の、なんていうのかな、今の過ごし方って、なんか家で リモートってわけにはいくのかしら。だから難しいのが、はいはい、まあ僕らの仕事って、いくつもフェーズがあるんですよね。はい、
準備をして、撮影して、それを仕上げるっていう。はい、それで言うと今やってる映画に関してはもう仕上げの最中なんですよ。うん、ほとんど撮影を。あとちょっとだけね、3シーンぐらい残ってるんですけど、撮影が。シン・ウルトラマン。ええ。うん。で、それが撮れなくて、ちょっと今、それは保留になってるけど、他の部分全部撮り終わってるし、今 CG の作業絶賛やってるので、はい。だからそれはなんだろう、確かに進みは、もう世の中と同じように遅くはなってるけど、まあ、進めてます。問題はあれなんですよね。これからやろうとしてる映画なんですよ。ほう。だって今まで、だって今までの社会と同じような映画を作ろうとして、やろうとしてたけど、だってもう必ずこれが必要、これって言うとあれだ。アクリル板が。アクリル板とか、いろんな意味で距離を置かなきゃいけなくなるじゃないですか。で、そうですね。うん、そうだ。で、今、例えばね、今度暇じゃないですか。暇だから映画見ようとしても、みんな昔のことに見えちゃうんですよ。懐かしむんですよね。あ、この頃は、なんかわかんないですけど、居酒屋のシーンとかあると、みんなでなんですか、こう、乾杯とかやって、なんか、肩とか、なんか抱いて、なんかお前さとか言って飲んでたりするじゃないですか。うわぁ、それ見ると、ちょっとやめようよ、そういうのっていう気持ちになっちゃうんですよね。なるほど。なんか、それって、同時多発テロがあった時に、ワールドトレードセンターが、風景からなくなるっていう、とんでもないことが起きたじゃないですか。そうすると、あの直後に公開された映画って、それこそ SFX でも何でも、あれが立ってるじゃないですか。立ってるってことは、ある意味、あ、ちょっと古いんだとか、ストーリーの間に、これは、10年後の未来の話になってるはずなのに、あるな、みたいなことが気になっちゃって、変じゃないですか。これすごいその最初におっしゃったことと繋がるのは、みんな新しい生活始めた時に、変わってるんですよね、リアルが。そうなんですよ。うわぁ。だから、それに合わせ、結局僕らが作る映画っていうのは、例えば今じゃないんですよ。うんうん、例えば何ヶ月か先、はい、来年かもしれない、はい、その先かもしれないっていう、未来においての今っていうことを想定して作んなきゃいけないんですよね。それが今ね、みんなだからもう迷いまくってるんです。予想が立たないんだ。立たない。たかだか宴会シーン一つ撮るんでも、あれってことになるってことだ。だそこもどうやってイメージしていくかっていうのを。じゃあそうすると、そこが落ち着いて、これは、この例えばアクリル板は一過性のものだったのか、それとも、そのコロナとみんな共存していくんだってことになったら、これは一過性じゃなくなるのかから始まって、いろんなことが影響あるわけですね。そうですね。本当想像力が試されてる。とでも言いますかね。うわ。で、そんな中で、ね、すごく僕知りたいのは、僕特撮とかすごい好きで育ちましたけど、ありがとうございます。それこそ僕ら子供の頃ウルトラマンとかの、いわゆる着ぐるみと言いますかね、スーツアクターの人が来て、はい、で、ちっちゃい街を作って、それをとにかく踏み壊していくようなところから、ガメラのあたりは、あの時点で、比率とか実写とのこと、ミニチュアと CG みたいな比率って、あれでどれぐらいまで来てましたかね。それで言うとね、本当イリーさん出ていただいたのガメラ3本目、はい、僕らが始めた3本目なんですね。はい、はい、で1本目から3本目の間でその比率がガラッと変わったんですよ、実は。はあ、でもかもしれないし、なんかお客さんとして1本目2本目見て、3は出てみてですけど、なんかね、僕はすごい驚いたのはね、ギャオスって空飛ぶ怪獣が渋谷で大暴れするシーンがあった時に、すげえなと思ったら渋谷っていう、何度も行ったことがあって、今日見比べることができて、もっといや渋谷の映画館で見てる人がいるわけでしょ。そこで作り物の渋谷を見せることって、めちゃめちゃハードル高いじゃないですか。でも実は、まあ本当、がっかりする話かもしれないんですけど、渋谷ってほとんど模型作ってないんですよ。作ってないんだ。実際の風景に怪獣だけを、合成してるんです、はい。その合成とかもただなんか切り抜いて貼りましたじゃなくて、ものすごくいろんな素材を足して、さもそこにいるかのようにやってるだけで。だから、実はね、渋谷の街でね、作ってるのは最初に壊す東急の東横店と、はい、あとギャオスがパカッと二つに切っちゃう丸いに似たビルっていう、はいはい、丸いを使おうとしたら丸いの人からあの当時使わないでくれって怒られたんで、丸いの横に小さい点を一つずつつけてみたいな。0.1、0.1 みたいなやつだと、これはっていう。よーく見ると9になってるとかね。
で、それとあと109の、109は、東急グループは協力的だったんで、うんうんうん、で、109は、作って盛大に壊しましたね。でも、それも面白いですよね。なんかその、それだけ渋谷のシンボルなんです、うちの会社はって思ってもらえれば、で、協力してもらえるし、縁起が悪いって気持ちもわからなくはないから。そうですよね、だから。どっちの気持ちもあるけど、まあ、合わせます、こちらはっていう。でもその一部特撮っていうのもまためんどくさい話で、まあ特撮ってちょっと広すぎるけど、一部ミニチュアっていうのもまためんどくさい話で、切り替わっちゃったら、本物と比べられちゃうわけじゃないですか。で、さらには、なんつうのかな。昔の特撮のすごいやつも、どうやってもなんとか火の大きさとか、水の大きさだけは、きつかったじゃないですか。でもそれがあれってものすごい一体感ある、もうすごいそこはだからこうなんだろう。あの当時、もう自分たちはなんかものすごい、今までやっぱ一本目二本目があったんで、ものすごい時間かけてんですよ。ものすごい、ある意味情熱かもしれないんですけど、はい、なんかね、歪んだ感じでね。あともう一つあったの多分ね、伊集院さん分かっていただけると思うんですけど、1999年だったんですよ、あれ公開が。はい、はい。まあ撮ってんのが1998年だったんですけど、うんうんうん、99年の7月に、どうせ俺たち滅びるからって思ってたんですよね。ノストラダムスだ。ええ、俺たちはなんか心の奥底にそんなバカなよりもでかい、地球終わるかも確かに洗脳がありましたね。だからどうせ終わるんだったら好きなことやって終わろうっていうね、覚悟みたいなのがその当時あって。へえ。居直りというか。でもあのガメラの1、2、3は本当に特撮好きな方からしてみると、一回ずつ自分の作ったハードルをまた超えていく感じの進化の仕方しましたよね。なんでかっていうと、どうせ、だから本当、会社、それで、結局その後、ダイエーという会社が倒産しちゃうんですけど。はい、はい、はい。まあ、つまりそのぐらいお金を使いすぎちゃったんですよね。あんなにヒットしたのに。特撮からしたらすげえヒットでしたけど、なんですけど、やっぱお金を使いすぎちゃって、それでまあ、結局まあ、私と、その当時、三池隆さんという人と、黒沢清さんという3人が、はい、あ、その1999年に撮った映画で、大損こいちゃって、はい。だダイエーを潰した3人の先輩の1人なんですよ、私。もちろん映画的にはその3人がノストラダムスだったんですね。その恐怖の大王は3人がかりでダイエーに振り添いたんですね。そうなんですよ。でもそれで今度、シン・ゴジラ、竹内かなえも見て。ありがとうございました。それこそその渋谷じゃないですけど、ほんと品川とか、あのあたりが、もうリアルに壊れていく感じとかがもうゾワゾワして。あれあたりで、ミニチュア、その何、CG、みたいな比率ってどうなの？いやもう全然もう変わりましたよね。CG ばっかり。CG ばっかり。CG の方が基本的にイメージ通りになるっていうのをやってるんですけど、ただそれでも、例えばその、こういうなんですか、この建物もそうですけど、こう、コンクリートとガラスでできてるような、鉄骨でできてるような、四角四面のビルっていうのは CG で作りやすいんですよ。壊れるときとか。はい。はい、やっぱ日本の民家とか、木造民家とかあるじゃないですか。はい。ああいうのはね、やっぱり未だにうまくいかないんですよ。それは燃えるのやっぱり。燃えるっていうか、いや、シャロって、いや、じゃあ、自分の中で、その難しいっていうものこそ、こう、なんていうの、やったろうじゃないかと思う。ただね、それをやると、やっぱり CG でやると、トライアンドエラーがものすごいかかっちゃうんで、じゃあそこミニチュアでやろうよって。実はあれミニチュアでやってるんですよ。逆なんだ。品川って、だから蒲田から品川にかかるところの木造民家の詳しいっていうのは、うわ全部ミニチュアで、って言っても結構この、本当このが、見えないのに申し訳ないですよ。本当このね。アクリルぐらい。アクリル板ぐらいの大きさ。1メートルぐらいの。ね。まあ1メートル弱ぐらいの大きさのを作るんだ。ほんと犬小屋ぐらいの民家をいっぱい作って、それを、多分ここにゴジラ第二形態がドーンって来るだろうっていうカポックの、緑色に塗るんですよ。一応合成しやすい。はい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 、緑色に塗ったカポックのなんかこんななんか御柱みたいのでドーンってやって。はあ、そうか。これもすごい話で、あのゴジラは着ぐるみじゃないんですもんね。そうですね。あのゴジラは CG なんですもんね。野村萬斎さんの動きを、あの当時すごい評判になったにゴジラやってもらって、で、それを取り込んでるんですもんね。いや、俺聞かなきゃわかんないのは、なんか僕らの中では、もうもはやミニチュアみたいなものを超えて、で、その、CG の時代が来てて、CG っていうのはだって手軽だもんって思って、いや、もちろんそういう一面もあるんです。いっぱいあって、おっしゃる通り、ビルを作ったりに関しては、そらそら、そのかなりいろんなことできます、だけど、その木造建築のアナログなものを作ろうと思うと、さらに手間がかかっちゃうから、そこはミニチュアで作るけど、今度は、
上がっちゃってるビルの CG のクオリティとこっち合わせるためには作るミニチュアの精巧さもすごいでしょ。そうですね。まあでもそれはずっとそのガメラ3の頃から実はちょっとあのミニチュアの精度ってだんだん上がってきちゃってる。まあ、ね、実はなんで上がってるかっていろんな理由があるんですけど、実はそれもコンピューターのおかげだったりするんですよ。はいはい、はい、図面とかで全部その今なんか CAD っていうんですか、そのパソコンで作って、はいはいはい、でそれをそのままカッターみたいので、でもコンピューター制度用のカッターで全部そのなんだろう、切り抜いたりっていうのは、なるほど。でもできちゃうんですよ。なるほど。ちっちゃいパーツを今度は作ってく、このなんとかデジタルとアナログと職人と、なんつうのか最新技術とかの、全部合わさったやつですね。で、意外とそういう昔からやってる職人さんが、ちょっと俺にも貸してって言って、そのなんだろう、パソコンで使うようなやつを いじると、とんでもないことを思いついたりするんですよ。素晴らしい。なんか、ワクワクしちゃう。うん、それが特撮博物館って、我々がやった、はい、展示の中でやってる巨神兵東京に現るっていう、はい、ちょうど本当、それをもとに、まあ、その後、シンゴジラとかになっていくんですけど。僕、そのイベントも行きましたよ。ありがとうございます。家内と行きました。家内と行って、俺より神さんの方がテンション上がってて。その特撮の小さなミニチュアから最新作のものから裏話から全部展示するその展示会があったんですけども、ある意味アート展に近いのがあったんですけど、まあお客さんもいっぱい入ってて、え、今最新の今度新ウルトラマンではどこまで行ってどういうことになってるんですか。まあだから本当、シンゴジラね、まあ、多くを語るなって今日ね、ちょメールのやり取りで。そうか、そうなんですよね。そうなんです。だから、この知りたい俺たちと本物に見えちゃう感動っていうのが実は反比例してるから、そうなんですよ。で、しかも、実はシンゴジラでみんなすごい喜んだっていうか、良かったと思ってくれてることの一つに、みんなネタバレを言ってくれなかったことなんですよ。いや、もう正しい気がする。僕らは大好きだから見たいんですよ。これどういう風に撮ってるんだろうっていうと、実はハリソン・フォードが、そのグリーンバックのところで、高いところにいる演技をしてるっていうやつ見ちゃうじゃないですか。で、その知識は実は映画を見るのには少し邪魔で、ああ、ハリソン・フォードでもグリーンバックにいるんだよなって思っちゃうわけじゃないですか。だから、それはそうですね。いたしかゆしのとこありますね。本当そう、最初に、鎌田に第二形態っていう変な、なんかグニュグニュしたの出てきて、それがゴジラになりますよって、まあ今言ってもいいですけどね。はいはい、さすがに。っていう話を、実は見た人も、例えばこういう、なんかラジオ見て、喋ったりする人たちも、雑誌で書く人たちも、誰も言ってくれなかったんですよ。なるほどね。あれは言ったらこの映画を見る人がつまらなくなるっていうのが共有できたんですよ。なるほど。それが実はあの映画にとってものすごく一番感謝してることなんですよ。じゃあそうすると、その特撮のテクニック論じゃなくて、これをこう撮ったっていうことに出ちゃうヒントすらも、やっぱり、作ってる側が言っちゃうとそれは違うだろうってことになるわけで。そうですよね。でもね、そんなね、いろんな、その、ネタバレを経て、あといろんな、その、頭でっかちになるところを経てね、一主婦、竹内かなえが、伊集院さん、シンゴジラすごいんですよっていう感じってめっちゃ嬉しくないですか？嬉しいですね。やっぱ政治の動きっていうか、官邸のやりとりとかもものすごい面白くって。そうか、その特撮の話ばっかになりがちだけど、なんかあのリアルな、得体の知れないものが、日本に上陸すると、しかも東京に上陸するっていう時の、あのなんかこう、国の中枢の動きみたいのが、めちゃめちゃリアルじゃないですか。あれは、どうやって作っていくんですか？まず調べるじゃないですか。はい、はい。調べ方としても、じゃあ、すでに資料とかあって、そういうのを調べたりとかして、はい。で、その後に、やっぱりお話を伺うんですね。はい、実際にやられてる方に。はい、はい、はい。で、そうした時に、やっぱ結構衝撃を受けるわけですよ。うん。本当になんだろう、別に僕はそういう政治信条も別に何もないけど、うん。みんな頭いいなっていうか。ああ、はいはいはい。めっちゃくちゃ頭いいんですよ、みんな。はいはいはい。だから結局、国会の答弁とか、法案の提出とかするときに、レクチャーの略で、レクっていうやつがあって、はいはいはい、そう、大臣にそれを説明してもらうために、官僚たちが、これを、僕たちが出す案はこれですっていうのを、大臣に説明するんですけど、15分。うん、うん、うん。15分に全部それを説明しなきゃいけない。うん。で、それを、なんだろう、また大臣は大臣で、それは法的根拠はあるのかって言ったら、そこにいる人がザーッとその六法全書バーッと調べて、何条にありますって言うので、これで大丈夫ですとか、そういうのを、15分の間にシミュレーションするんですよ。はい、はい。はい、で、それを一回疑似的にやってもらって、まあ、映画の中にも取り入れるんですけど、みんな超早口なんですよね。なんかこれって、ちょっと思うのが、その、
樋口監督が監督をやってるものと、特撮技術の監督をやってるものあるじゃないですか。の要するに、その共通点と違いがすごい知りたいです。なんか今ちょっと共通点があるような気もしたんです。自分の中ではその、はい、嘘をつくっていうことが、嘘の代償はあるじゃないですか。はい、全部作んなきゃいけないっていうのもあるし、でもそれはね、自分の中で変わんないし、だからそうなんだろう、すごいそこで、こんな面白いことがある。じゃあこれをどうやって再現しようかっていうことに関しては、特撮であろうと、そういう今言ったその、首相官邸で起きてることとかも、自分の中では全く変わんなかったんですよ。いや、だからなんかこれってね、そのラジオってたまにすごいなと思うのって、普通にざっくり始まった話が全部繋がってるのは、このリアルは、リアリティがあるリアルなのか、これは邪魔なリアルなのかみたいのの、取捨選択を、ありますね、するための観察をずっとしてるじゃないですか、なんか。だからその感じが、その、政治の現場みたいのを取材したときに、こうなってるんだ、こういうことなんだ、で、ここはちゃんと伝えなきゃってことと、ここはややこしいんじゃないかとか、ここは映画の嘘を入れよう、特撮の嘘を入れようみたいなことで言うと、多分流れてるも一緒なんですね。そうですね。だから本当そこは、ここは見えないからとか、伝わらないからやめようっていうところもありますし。なるほど、なるほど、なるほど。そこをなんか深掘りしてもなんか沼しか待ってないからそこは避けようとかですね。うんうん、それで本当だからあの時にもう出てる役者さんに、遅かったらそれは本物じゃないんで、本物の人たちこのぐらいです一回全員その時撮った録画した、これ絶対外出さないでくださいねとか言って、それ全部見てもらって、で、みんな絶句するわけですよ。衣装合わせの時とかに。役者は役者で、それは大げさだろうと思うんだけど、本当にそうで、ちゃんとやってくれれば伝わるんだっていう監督判断あるから、それをやるわけだ。で、さらにシン・ゴジラの時は総監督ですか？その、安野さん。この総監督ってのはどんな存在なんですか？いや、もうだからそう、すべての監督ですよね、もう。そうすると、そのやってきた緻密なことを総監督が、ちょっと違うんじゃないかなって言ったら違う。変える。いや、でも、どっちかといえば、安野の方から、もう、脚本は安野が作ってたんですけど、安野がもう、すでにそういうところでもう、わーっとその、調べ物をした上で、自分の中のその、なんだろう、要は、情報源とか全部こっちにもう回ってくんですよ。はいはいはい、はい。添付ファイルで。なるほど、なるほど。で、そういうとこ聞いて全部。この辺は深掘りして、ちゃんと、フィードバックしてくれよっていうこととかが来る。で、そういうので、じゃあ、行ってみようって言ったら、まあ、これか、って。で、最初だから結局なんつうかその、ものすごい分厚い台本になったわけですよ。セリフの量多いから。はいはいはい、で、こんなんじゃ無理だってみんな映画会社の人とか言うわけですよ。うん、こんなん2時間超えちゃうだろうって、絶対超えないと、うん。根拠があるわけですよ。うん、じゃあ、っていうんで一回全部そのなんか、声優さんとかを呼んで、はいはい、もうあとは我々で、劇団を作って、全部こう。やってみて。やって。店舗でやってみるんだ。で、それで編集して、ほら、2時間以内でしょっていうところで。すげえ大変だけど、一番説得力あるのはそこですから、ほら、このスピードでやってちゃんとわかりますでしょっていうことなんだ。今までの、その、監督としてでも、下っ端の頃からでもいいんですけど、その映画作りの現場で、まあ、失敗したこと。まあ、僕は失敗聞きたがりなんですけど、失敗したことってあります、いや、いっぱいありますよ。20代とか失敗だらけでしたからね。もう若くして入ってるんですもん。だってこの激動の特撮界に割とずっといて、無理編に原骨の時からいるんですもんね。そういうことですよね。もうだから、本当なんていうんですか、その言ってはいけないことを言ってボコボコに殴られるとか。割と縦社会だったでしょ、最初。超縦社会ですよ。で、映画の世界の中でもより縦社会でしょ、特撮の、職人の中って。で、ほんと最初についた、その、84年にやったゴジラっていう現場で、はいはい、その、なんか、後で知るんですけどね、理由は、うん。カメラがすごい高いんですよ、なんか。位置が。はい。要は、人間の立った目の高さにカメラがドーンとあって、うん、それで、こう、そのゴジラを、ゴジラと同じ目線でこう全部映画を撮ってるんで、うんうん、こういう時ってやっぱなんかもうちょい低い方がいいんじゃないですかね、って、これがポロッと。下っ端が下っ端のくせに。はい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 。ドキドキするわ。はい。で、その時は、いやーと、これ誰の視点なんですかねってか、これ神の目だって、そのね、はいはい、キャメラマンの方がもう、はいはい、もう大先輩ですよ。はい、はい、はい。なるほど、神様の目線ですか、って、うんうん。その時は怒られないんですよ。うん、うん。後で、直接の俺の上司が、お前な、お前さ、って。なんか言ったらしいぞ。セットの裏に連れてかれて、お前ガーンって言って泣く、ボコーンとやられ。ゴジラより怖いやつが。ねゴジラより怖いやつが、そこに出現した。うわー。うんだって、子供の頃から好きですか、特撮。好きでしたね、やっぱり。なんか、ここが、なんだろう、ちょっと面白いのは、
好きから入ってくと素朴な疑問はいっぱいあるじゃないですか、きっと、あれあんなでかいんだから見上げた方がいいんじゃねえかみたいなやつが最初出るんですね、出ちゃったんですよね、でもすごいと思うのは、好きすぎて現場入って叩き上げになっちゃうと途中の段階でこれはもう無理なんだよみたいなことって起きるわけじゃないですか。そうですね。諦めちゃいがちじゃないですか。だってファンだからこういう特撮ってこういうもんで、例えば雨粒が大きく見えたところでそれはできないんだよって分かっちゃいそうなもんだけど、そこと戦いますよね、樋口さんって。でも一回まず挫折するわけですよ。やっぱもうダメだこんなのはと。はいはい、ガスでやられて、ダメだこんなのはって、もうだから、ダメだと自分のくせに、いるじゃないですか、若者の若ままさ加減で、わかりますよ、はい、その悪いの自分なのに周りが悪いと思っちゃう、はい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 、まさにそれだったわけですよ。もうこんなのやってられっかみたいな風になって、でもう仕事の態度も悪くなり、はい、でそうこうしてるうちに何ですか、ね、大阪で自主映画ってやってたわけですよ。はい、自分たちでなんか学生たちが集まって、そういうのを映画で撮ってるっていうのをなんか上映会みたいなのを東京でやってたんですよ。特撮の同好会みたいな人たちが、もう素人だけど頑張って作る。はいはい。で、大阪なんで大阪の大とって大根フィルムっていう上映団体があって、で、そこが東京にやってきて、行商みたいにやってきて上映会やってたわけですよ。面白いわけですよ。それの中に一本ね、すっごい面白いのがあって、有名なヒーローが出てくるんですけど、それがなぜか変身する、すっごいシリアスな話なんですよ。変身すると、ただの浪人みたいなおっさんが、おっさんって兄ちゃんですよ。黒縁眼鏡かけた、本当大学生みたいなのが変身して、あっとか言って、ウルトラマンだってみんなで、はい。その世界観の中ではそれがウルトラマンだと思われてる映画があって、それの総監督とウルトラマン役をやってたのが庵野秀明だったんですよ。そこで出会いなんだ。で、わあ、あれすごい面白かったし、で、その時なんかもう一応ゴジラはやってたんで、共通の知り合いが俺のことを、この人ね、ゴジラの特撮やってるプロの人なんだよって、バイトですよ。うん。バイトなのにプロだっていう風に紹介されて、もうそこから先バグズライフみたいな話ですよね。いや、でもすっごい面白いですよね。そのさ、アマチュアがゆえに懲りに懲る選手、センス集団がいて、そこのところに、この人プロだからって入れられる時の緊張と優越感の全部混ざったみたいな、あ、君たちこれね、プロの現場ではねって言ってもいいけど、この人よりすごいもん作んなきゃいけないし、あと自分の忘れかけてた、なんていうんですかね、熱意みたいのもそこに入ってくる感じ。で、それでそのまんまもう、プロの仕事全部捨てて、大阪行っちゃったんですよ、俺。そうなんだ。で、その団体に一緒に参加して、なんか、それでなんか、次今やってるので、人もいないし、やり方もわかんなくて困ってんですよって。あるけど俺もプロだしさ、頼まれたら、やっちゃいけねえよな、みたいな。なんか面白いですね。自分の求めてたものが実は天の方にあるんじゃないかと思いながら、そうなんです。そのことちょっと隠しつつ、プロのプライド持ちつつ行く、こんな、まあ、もう青春の匂いしかしませんね。すごいですね。で、それで2年ぐらい大阪にその映画を作りにずっといて、もう、バイトした金があったから、それ切り崩しだから、まあ、ただっていうかもう、アマチュアだからただなわけですよ。なんかね、その特撮ファンの中ではその大根フィルムは、すごい伝説のものになってて、当時ビデオとか、ましてそれをビデオ化したものなんか手に入らないから、カセットテープだけが、だから特撮なのにカセットテープだけが、そのファンの間で回ってて、あの、ビールを砕くぞ、地響き立てて、って、これテーマじゃないですか。テーマですね。俺伸びきったカセットテープが俺のとこ回ってる。でも俺たちはこの特撮を見れない。上映会。音しかない。を調べて見るしかない。だけど、ものすごい集団がいるらしいっていうことだけは、その特撮ファンにも伝わってくるっていう。歌えるってすごくないですか？すごい。今感動します。涙出そうになっちゃったもん、俺。帰ってきたぞ、帰ってきたぞって歌なんだけど、もうそれが、その歌だけのクオリティもすでに高いから。あれはね、本物なんですよ。あ、そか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 。あれは、帰ってきたウルトラマンっていう、ま、あの、72年かな、うんうんうん、にやったドラマの NG 版なんですよ。そういうことなんだ。あの頃って、その何曲か作って、で、どっちにするとか、そう、あるいは最初作ったのが幻のバージョンなんだ、あれは。そうですよ。あそこまで、ちゃんと、なんか、オケも作って、ちゃんとボーカルが吹き込んでるんですよ。それを聞いて、とんでもない集団がいるって、とこと繋がっていくんだ。そして、それが今の、新ウルトラマンとか、新ゴジラとも、繋がってくるわけですよね。なんかすげえ話が止まりませんが、一度、CM を挟ましてください。今日は映画監督の樋口真嗣さんをお迎えしております。
伊集院光とラジオと樋口真嗣と怪獣と。さあ、改めまして今朝はゲストに映画監督の樋口真嗣さんをお迎えしております。ここからもよろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ、ちょっと何より最新作のこといっぱい知りたいんですが、お知らせ系をきちんと竹内からお願いします。はい、監督に樋口真嗣さん、企画脚本は庵野秀明さんという2人の巨匠による強力なタッグで制作される映画シン・ウルトラマンが来年公開される予定です。主演に斉藤工さん、ヒロインに長澤まさみさん、その他にも西島秀俊さん、平成ジャンプの有岡大樹さん、早見あかりさん、田中哲司さん、山本浩二さん、岩松亮さん、長塚圭史さん、島田久作さんなど豪華キャストです。いや、でもこの作ってる最中に世の中の方が変わってくるから、そうなんですよね。で、さっきおっしゃったように、日常が SF みたいになって、思ってた日常は、SF みたいになっていくし、混沌としてますね。だから、だって今テレビ見るとニュース画面全部あれじゃないですか。みんななんですか、その、その、有機EL のモニターとかを並べて、そういう謎のやつですもんね。だからリアルな、怪獣映画の中で必ず必要なリアルなニュースシーンってあるじゃないですか。リアルなニュースシーンの定義が変わっちゃう。変わっちゃいますよね。っていう、あれだって何年か前の、その番組、まあ映画で、未来つってあんなのやってた人そういませんからね、謎のやつ。いや、あれは衝撃ですね。で、しかも、まあ他局になっちゃう。フジテレビの、はい、なんか朝の番組見たら、はい、位置合わせとか完璧で、パッと見ね、いるように見えるっていう。すごいっすよ。だから、この局でも、昼帯の、別の部屋なんだけど、セット、同じセットの多分一部を組んでるから、なんかクラクラしてくる感じとか、試してガッテンあるじゃないですか、スタジオに誰もいないっていう、で2個モニター当たってて、篠介師匠とアナウンサーさんが別々のモニターで出てるっていう、これはなシュールコントなのみたいなのが日常ですからね。いや、でもここからの作業はまあ相当大変なこともいっぱいあると思うんですけども、ネタバレしないように、なんて言うんでしょう、待っている人たちにメッセージを伝えとするならば何ですかね。いや、もう本当ちゃんとこうソーシャルディスタンスとかを守りながらちゃんと完成まで持ってきたいなと思うんですけど、今言っていいことが一言だけなんですよね。はいはい、お願いします。主演斉藤工さんの役がですね、ウルトラマンになる男っていうでしょうね。それか。それ以外は、ね、でも本当そうなんですよね。なんかね、いろんな映画をお知らせしてもらいますけどもね、一番幸せなことは、あんだけの熱量で語ってたゲストがやるってんなら、あとは見ようぜっていうのが実は一番幸せな告知じゃないですか。そうですね。俺ら一番幸せなのは、何の情報もなく見た映画が驚きの連続で本当面白かったっていうのが一番幸せなんだけど、どうしても何かサービスでキャッチなことを言わなきゃってなりますけど、もうこれは待てば、もう待つしかないし、待てばいいし、もっと言うと、竹内かなえ多分行くでしょう、絶対行きます。もう間違いなく行きます。楽しみです、もう。まあよく言われるんですよ。はい、シン・ゴジラ2ないんですかって。ね、一番言われるんですよ。シン・ゴジラ良かったですっていうのと、ワンセットになって、その後必ずこう、シン・ゴジラ2っていつなんですかって。なんて言ったらいいのかなみたいななるときに、ぜひ言いたい。今言いたいのは、だったらシン・ウルトラマン見てくださいよってことですよ。そうですね。答えはそこにあるみたいなね。さあ、この本当に、日常が SF で、SF が日常みたいになっちゃってる世の中ですけども、ちょっとウルトラマン楽しみに待ちたいと思っております。はい、時間いっぱいです。今日のゲスト、映画監督の樋口真嗣さん、ありがとうございました。ありがとうございました。